そうか。月の女王と戦うことにしたのだな。はい。みんなの力も貸してほしい。いいかな？バカ。当たり前だろ。俺は最初から一人でも戦うつもりだ。私もできることは協力します。何でも言ってください。みんなありがとう。さて、月の女王と戦うとなったわけだが、居場所は分かっているのか？それはこれから探します。だろうな。そう言うと思って手がかりを探しておいた。意地悪。ここから東に行った場所に鉱山に偽装した教皇庁の研究施設があった。その奥で過去に月の女王を捕らえていたと聞いたことがある。何ですって？もしかしたら月の女王に関する資料が残っているかもしれない。調べてみる価値はありそうですね。ただそこは放棄されている。邪妖の巣窟になっているぞ。十分な準備をしていかないとな。邪妖の巣窟。ユベール隊長がまた現れるかも。博士。いや、何でもない。カミラ博士、どうしたんだ？急に様子が変わったような。ついてる。町を好きなようにしている邪妖を見たからな。二人ともちょっといいか？何ですか、博士。町の商業区に凶暴な邪妖が出現したらしい。あの辺りに行くなら気をつけておけ。はい。許せない。え？許せないだろ。私たちの故郷で暴れ回ってるんだぞ。まあそうだけど、落ち着けって。倒しに行くぞ、アル。わかったわかった、行くから。ルーシェさんは運動が何でもできると見込んで少し
ち話があるんです。大概のことはできると思うけど。女エレノア、恥を忍んでお願いを申し上げます。私めに泳ぎ方を教えてください。え、どうして急に。まただって言いたいじゃないですか。チョコを求める人あらば、たとえ火の中水の中って。なのに私泳げないんですよ。それじゃあ言えないじゃないですか。火の中はどうするんだ。まあ教えるのは構わないよ。水は怖くない？怖くはないですね。じゃあ浮かぶことさえできればなんとかなるかな。ふう、疲れました。でも浮かべるようになったじゃん。ここまで来ればあとは水をかいて進みたいように進むだけだよ。泳ぎ方なんて何でもいいって。本当ですか？ありがとうございます。でもさっきの言い方からすると、服着て荷物持ったまま泳ぎたいんだよね。当然です。うん、それは多分無理だから諦めよう。そんな。博士、どうかしましたか？ミュベール隊長の話をした時、その苦しそうな様子だったので。そうだな、お前には教えておくべきか。実は私が汎用化の施術をしたのはお前が初めてではない。最初の被験者はミュベールだ。何ですって？汎用化の技術はまだまだ不完全だった。そして青市の浄化技術もまた未熟だった。だが増え続ける邪用に対抗するために実験を急いだ。何もかもが手探りの状態のまま、青市の拒絶反応、そして吸血衝動の苦しみに耐えながらニュベールは戦い続けた。そんな中、突然行方をくらませたんだ。教皇庁は死んだと判断していたが、あいつが妖魔に落ちてしまったのは私のせいだ。博士、そういえば隊長はあの時。隊長、教皇様は何とおっしゃられていたのですか？私は聖騎士に抜擢された。おめでとうございます。でも隊長はこの隊から離れてしまうのですか？
私は特別な任務に就くことになった。しばらくは会えないだろう。ある、もし私が道を誤ったら、お前の手で殺してほしい。それはどういう。頼んだぞ。そんなことが。博士、ミュベール隊長は私に運命を託したんです。だから私が決めないと。妖魔となってしまったミュベールに通じるかわからないが、もしかしたら青い血を吸えば助けられるかもしれない。だが青い血を吸えばお前も妖魔になってしまう可能性もある。お前まで敵になってしまったら私は。博士、リリア、何してるの？巫女のお仕事。ちょうど教会があったから、私も何か役に立てないかなと思って。巫女の仕事ってどんなことするの？一番大事なのは太陽への祈り。だけどあまりイメージが湧かないでしょ？よくお分かりで。分かりやすいところで言ったら、教会に来た人の相談に乗ってあげることかな。騎士は人々の安全を守る。巫女は人々の心を支えるの。へえ、すごいな。みんな喜ぶよ。みんなとの思い出にもなるしね。思い出？ううん、なんでもない。アルも悩みがあったらいつでも来てね。うん。
アリューシェ。やーせや、消えろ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 
せいや。よし、立って。
いいぞ。結果報告。アルージェ、汎用。う、愛想ないのは分かったから、せめて名前で呼んでくれないかな。結構一緒に戦ったと思うんだけど。名前で呼ぶと何か違うのか。それはもう距離感が。距離感が変わると戦闘がしづらくなるのでは。いや、物理的な距離感じゃなくてさ、まあいいや。で、何してたの？ドエルジリス様から指令。町の邪妖を退治せよ、らしい。なんだ、水臭いな。言えば手伝うのに。さ、行こう。半妖。
強くなりました。重い荷物も一人で運べそうです。強くなりました。重い荷物も一人で運べそうです。